日本か長和県横浜市栄区、長沼町長沼町は横浜市栄区の町名。定番を持たない単独町名である住居表示未実施。郵便番号は244-084日。栄区の北西部、柏川佐岸に位置する。東西に、環状3号、南北に、県道大船停車場矢部線と JR 東海道線。 横須賀線が通り、JR とカシオ側に挟まれた一角には、水再生センター、北端の戸塚区境近くには、豊田小学校がある。町内に鉄道駅はなく、戸塚駅と大船駅、本郷台駅と結ぶ江ノ電バスの路線バスが利用できる。住宅地の地下は、2014年1月1日の工事地下によれば、長沼町あざ海星の4505番21倍の、 地点で15万円、平方メートルとなっている。かつては、鎌倉郡長沼村であったが、1889年に、飯島、下、倉田、上倉田の各村と合併、豊田村となる。1915年に、長尾村の内旧小柄村を除く部分が、豊田村と合併。1939年4月1日に、横浜市と近くに編入され、 突っかく長沼町が新設された。1986年に文句により、栄区長沼町となり、現在に至る。2017年12月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。